エアコンお売りください。リサイクーラーが駆けつけます。5年以内のエアコンなら高価現金買取いたします。リサイクーラーなら業務用エアコン、家庭用エアコンも柔軟にご対応。さらに充実の無料サービス。大阪府内は出張費無料でお伺いいたします。幅広く対応しておりますので、どこへでも迅速に駆けつけます。まずはお電話ください。詳しくはホームページへ。